地球最後の冷蔵庫がノルウェーに。もし世界が壊滅しても人類がまた農業を始められるように、ノルウェーのスバールバル諸島には世界のすべての種を守る巨大な倉庫があります。名前はスバールバル世界種子貯蔵庫。マイナス18度で約100万種の種が保存されてるんです。戦争、災害、温暖化、何が起きても未来の命を守るために、あなたが育ててる野菜の種も実はここに保管されてるかも。